さて、今日は自由についてお話しさせていただきます。リベルテ、リベルテ、リベルテ。自由、自由、自由。表現の自由、思想の自由、恋愛の自由。まあ、とにかく自由っていうものは結構なものでございますね。今の方たちにとって自由というのはね、当たり前になっておりますですね。ですがね、昔は自由がなくてね、窮屈な時代があって、私はね、今年で、まあ79歳になりますけどもね、戦前戦中戦後と知ってますからね、その黒い時代、真っ黒系の時代、でその前のね、中間の時代、灰色の時代、そういうものを知ってますでしょ。でそうすると今のね、白さ、この根がね、いかに真っ白いかわかるんですね。ただし、気をつけなければいけないのは、自由と放埓は違うということですね。どう違うかと言いますとね、自由というのは、責任を持つということなんですよ。やりたい放題、好きなようにね、もう何もかも自由にできる。住むのも自由、結婚しないのもするのも自由、恋愛するのもしないのも自由。どういう思想を持とうが、すべて自由。ただし、責任は全部あなたにありますから、責任を取っていただきます。って言われたときに、はい、私は自由を得た代わりに、責任は自分で取ります。で、これが自由なんですね。だけど、責任は取りたくないと。なんで私が責任取らなきゃいけないのよ。私はやりたい方でやるのよと。他人の迷惑なんかどうでもいいのよと。これはただのね、バカな野獣でもってね、放埓と言うんですね。自由とは違います。で、そこのところはね、勘違いない、しないようにしないといけないと思いますね。でね、戦争前っていうのはね、戦争中は特にひどかったですね。若い人はびっくりなさるでしょ。だってね、髪型もね、男は大体丸坊主か国民服なんですよ。それ以外のものを着ててね、背広でね、七段に分けて綺麗にしてたらね、なんだこんなチャレチャレ格好しやがって。バイオリンを弾いてたら、男はバイオリン弾くだと、銃を持て、バイオリン叩きおられるんですよ。で、バイオリンという言葉はこれ外国語で適正用語だと。じゃあバイオリンをどうやって日本語で言うんですかと。例えば、ひょうたん型、糸こすり器、こういうふうに言えとか。バカでしょ？そうやってね、思想から言葉からね、何から全部締め付けたんですよね。日本のね、軍国主義っていうのがね、いかに無知もお前でね、知力に欠けてたかということですね。で、人の人間の自由という自由をね、すべて縛り上げた。何の権利もないのに。ただね、無知無学だったんですよ。自由民主主義をね、考えただけで、考えてるだけで殴り殺されちゃうんですよ。とにかく軍国主義がね、また最近ね、日本でね、あと台頭してきてますから。今日はね、楽しいですよ。戦後のね、流行歌をお届けしましょうね。後ほどおかけしますけれどもね。私はね、本や何かにもいつも書いておりますけれどもね、楽しくてね、夢のようなね、優しい、包んでくれるような音楽。これがね、生活の中でずっと世間で流れておりますとね、人々が優しくなるんですよね。ですから戦後ね、もう普通どこの国でもね、米よこせっていう国、日本でもね、とにかくお米配給でしたしね、闇米を買ってくると全部警察に取り上げられましたしね。で、とにかくめちゃくちゃな時代でしたよ、本当に。下手したらね、もうよその国みたいにね、暴動が起きたりね、強奪とかね、そういう騒ぎになる寸前のはずなのに、日本はね、配給のね、おかゆや何かでもね、整然と並んでるしね、いろんな意味でね、きちっとしてて、暴動が起きなかった。なぜだろうと思いましたらね、つまり、闇市や闇市にね、流れている音楽とかね、それからちょっとした喫茶店に入ってもね、それから家庭の中でラジオから流れる音楽でもね、それはみんな優しい、上品な音楽ばっかりだったんですよね。カッとなれないし、
怒鳴れない。それは怒鳴り声やね、何か似合わない音楽。それがね、街中、うちの中でもどこでも流れてたんですよね。あなたと二人で来た丘、港が見える丘、とかね。星はまたたき、夜深く、って夜のプラットフォームだとかね。あ、若かかり歌声に、青い山脈。こういうものがね、日本中に溢れてたんです。犯罪にね、逆にね、消火器みたいにね、上からバーッとその犯罪を犯そうとしてるようなね、気持ちにね、水をかけるような、そういうね、力があったんですね。今日はね、後ほど、その戦後の流行歌をお届けいたしましょうね。どうぞお楽しみに。ではでは、今日はね、戦後の流行歌をお届けいたしましょうね。曲名は、リンゴの歌。そうですね、このね、リンゴの歌はね、戦後にね、荒れ果てた日本でね、人々がもう絶望以外の何者もなくてね、真っ暗だったんですよ。で、とにかく日本中がね、もう悲しみと絶望感にね、打ちひしがれてた時代ですね。その時にね、そよ風というタイトルの映画でございましてね。で、それの主題歌としてね、使われてましてね。これが流れるとみんなね、ほっとして、はぁ、戦前のね、良き時代が戻ってくるんだ。そういう希望をね、与えた、その最初の歌なんですよね。本当にあの頃のことを考えますとね、私涙が出てきますね。よく日本人は頑張りましたよ。で、それのね、さあ頑張りましょう。ね、下ばっかり向いてちゃダメよ。ね、これからね、悪いことがもう散々あったから、もうこれからいいことだけになりますよっていう、そういう感じの歌でしたね。そういうことをね、戦争をご存じない方とか、終戦をご存じない方には、想像しながら聞いていただきたいと思います。で、そうするとこの歌がね、全く違った感じで聞いていただけると思います。では、お届けしましょう。並木道子さんの歌で、リンゴの歌。並木道子さんの歌で、リンゴの歌を聴いていただきました。